なんすか。セブンってパチンコの会員をやってほしいと。1万人、まあ、ちょっと閉店くんにいろんなことをやってもらおう。何言っちゃってんですか。パクリじゃないですか、まあ、こう街道日記立ち回りくん。えいえい。エンジョイパチンコライフ。こんにちは、マサです。今日は東京都荻窪駅徒歩すぐの大場さんに来ておりますけども、今日もね、ゴデヘブン、いつものごとくマイナス600枚からのスタートです。もうね、虐待できてるねイメージがないですよね、本当に。でもね、今日はね、大場さん、ここにも書いてあるんだけど、リフレッシュオープンってことで、今ね、時間的にも、まあ、夕方ぐらいなのかな。それでもこの時間からでもちょっとね、期待できるんじゃないかなって思うので、今日もね、いつも以上に張り切って頑張りたいと思いますので、これから皆様には残り500枚からの大逆転劇お見せします。お腹痛い。トゥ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 って始まるんでしょ、どうせこれ使うんでしょ。リフレッシュオープン、ね、されてるってことで、4発のコーナーに文英ボードがついてますね。すごい、今までね、そうなかったんですよ。1発のコーナーにはあったんですけど、そういいね、やっぱりね、タバコ吸わないね方もいらっしゃるからね。そうそう、そしてルパンの稼働がすごいよ、相変わらず大人気ですね。ちょっとコーナー、ああ相変わらずすごいね、ジャグラーも稼働がいいね。そして、あ、そうか、石鹸サードがね入ったんだもんね。やっぱ石鹸サードもすごいね、大人気だからね。バケモノ語りがすごい出てるよ。45回だって、すごいね、あんなに出るんだね。これ1台だけ焼いてるけど腕ってことかな。しかももう今50ゲーム回ってるんですけど、一応ほらフルートステージにまだ滞在してるよ、チャンスかもね。これでしょうか、私打ったことないもんね、ハーネス動画でね。よし、じゃあ決めた、今日のゴーデンヘブンはアナザーガートハーネスで頑張りたいと思います。じゃあね、マイナス600枚スタートということで、650枚からだね。今日はいける気がするよ、頑張ります。せい。余裕だよ余裕、600枚なんてね、まあないとは思いますけど、もう50ゲームも終わってるし、でもプレートステージだから天国にまだね、いたらラッキーだよね。早っ。だよね。すごい優雅だもん、だって。あ、ヘルコーン、でも背景青だ。せい、ラスト、せい。あー、残念。忙しいね、最初からね。え、でもやっぱハーデスといえば閉店くんって感じですよね。すごいよね、だって動画でもう何回ゴッド引いてるの、レジェンドは。すごいよね。あ、まただ。ラッキー。
びっくりした。まさかこんなね早く当選すると思わなかったよね。いやこれはあるかもしれないよ。650枚なんて冥王の手にかかれば速攻だからね。せいワンワンもう私ねケルベロスしか出てきたことないの。来い来いワンちゃん、ラストはぁ50ゲームですよね。まあまあここからね面白いことあるかもしれないから。奈々子さんすごかったよね、ゴートゥーヘブンでね。旦那にめっちゃ好かれてたもんね。あ、こんなこともあるの？すごいね。あ、まだいたね、すごい。青だよ。でもそこってあんまり期待しない方がいいんだよね。はい、残念。終わっちゃった。133枚。まだまだ終わってからまだね。天国また引き戻せるかもしれないもんね。そう、早く当たっただけさ、よしとしよう。ねえ。すごい、ずっとなんかさっきから鎖がワイワイ出てきてるから。ヘルゾーンのロングにいるのかもしれないね。そう、ここでやれる人なら絶対最初の初当たりでもうねバコンバコン乗せるんだよね。そう、それがね、そう、この間の奈々子さんもうゲーム数だけで逆転してたもんね。すごいよね。てかどうした、持ちコインなくなっちゃった。700枚目。ああ、せっかく早くいいとこ引いたのにね。もう90ゲームだよ。あ、終わっちゃった。長いねって言ったら何事もなかったね。はあ、750枚目そう、ほんとね、一回当てちゃえばさ、すごい夢はね、あるからね。さっきみたいに前でワンマンパラダイスで駆け抜けて終わっちゃう場合もあるけど、確かに夢はある。早いしね、増えるのも。あ、出戻ってきた。何も引いてないよ。当たんないかな。わかんない、噛んじゃった。なんで当たったんだ。まあ、とにかく当たったからよしとしよう。よかった。よし、次こそはもうワンちゃんはいいよ。ドゥンドゥンドゥン、ワンワン。まただよ。もういつになったら嫁と旦那は出てくるの。
します。あ、50度やった、いいね、いいね。上出来だよ、ほら3桁いった、やったね。口手名付けたね。よかった、どうせ50でしょって思ってたから。うん、何も弾けない。とりあえず何か弾かないとさ。やだもう。なんでもう何も弾けなかったね。15枚役の引きを見せたよ。もう残念、436枚すごいね、でも多い、うん、よし、でもここで諦めないのが私だから、また引き戻すからね、天国で。終わっちゃった。引き戻せなかった。いやでもね、2回も初当たり引けたのがね、ちょっとね、私にしては上出来だったと思う。静かだね。おお。まあ大体チャンスだよね。揃っちゃえばよかったのにな。飲まれちゃうね。増えるのも早いけど、やっぱ飲まれるのも早いね。残念だったな、せっかくチャンスはね、あったのにね。まだまだ修行が足りないってことだね、ハーデス様に出向くにはね。ヘイテン君のところに弟子入りしに行こうかな。あとこれだけ、あとね、27枚。回せない。残念、飲まれちゃった。はい、というわけで大場さんでの実践結果なんですけども、残念ながら逆転することできませんでした。がっかり。せっかくね、2回も初当たりポンポンって引けてチャンスはねあったんですけど、ワンワンワンだったからね、ご注文は乗せできなくって惜しかったな、本当にね。多分後ろでね、カメラマンの人もね、なんでここで弾けないんだって多分ずっと思ってたと思う。そんぐらいね、ちょっと本当に今日は発揮してしまったんですけど、まあ初当たりは弾けるようになったから、次こそは初当たりからの上乗せをちょっと目指して頑張って、次回こそは逆転できるように頑張ります。今日は本当にすいませんでした。というわけで本日お邪魔しました、大場さん。先日ね、リフレッシュオープンしたということで、今日もね、私店内くるんって見渡してみて、と分園ボードが新しくね、4円パチンコのところに設置されてたりだとか、あとはね、なんかお店の前がね、ひまわりがいっぱい なんていうの貼ってあって、そう、すごいね、可愛いなって思いました。ここね、ポイントなんで、ぜひお近くにお住まいの方遊びに来てください。さらにピーマート TV の YouTube のチャンネル登録、こちらの方もね、ぜひぜひ皆様してください。新しくね、上がった動画の最新情報なんかも来ますのでね、ぜひチェックの方してください。
って感じでね、今日はねチャンスがあったのにもかかわらず自分からねそのチャンスを生かすことができなかったので、次回こそは逆転できるように頑張りたいと思います。それでは次回の Go to Heaven もお楽しみにね。またねー。